ちは、こんばんは、ゲーム動画のコウです。サタークラブ育成シミュレーションカルト動画を始めていきたいと思います。今回も公式戦ですね。サシの放熱戦。早速行ってみましょう。強い。この川上が多分主軸になるでしょうね。行きましょう。カンチームなのに勝率はこちらの方が上回っている。単純に順位だけで計算されてるわけじゃないんですね。さから苦労するんですけどね。メイクがカット。なんか駆け攻撃。ちょっと先制を許している。お、危ない危ない危ない。ファウルです。ついて決めたいところ、死体戦術かな。これで終わりじゃない。ロバドエを耐えてしまった。ちょっとサイド寄りから上がらないのちょっと嫌です。川上か。未然に圧気を防ぎました。ここを気をつけないといけない。ファールですね。さあ、これはイエローカードです。レオポルド早速オレシでカネマネに変えます。ねえ、なんだ人気夏希がキャッチして、その後一進一退か。ファールじゃない、ノーホイッスルです。前半終了です。結構中盤が疲れてますね。 2K 中盤がちょっと怖い。一人ですね。交代していいんじゃない？セッツ。似たようなもんですね。クナを
投入しましょう。前回ですね、ダインを上げすぎて隙を突かれていました。その辺は結構解消されてますね。あと疲れた時どうなるか、後半で3人しか変えられないですからね、交代枠は。危ない危ない、やばい、ファールです。うー、きつい。これファール取られるか、痛いな。7個のイエローカード、さあ川上が蹴ります。パンチング、立て直す。あーと、ここ取ってほしい。ノーミスするか川上。まあ川上潰せば結構いいですからね。さあチャンス、言うな。キーパーに取られてしまう。パンチングを食らう。え、言うな、また取った。六角、当たりはきついですね、相変わらず当たりは。お、裏つかれた。逆サイド川上、これは窓かが取りました。もう一気に大胆だ。フジャーボールをするんですね。今大胆な攻撃良かったですね。窓か、誰もいない。どこだ、ユーナがいる。オフサイドですか。オフサイドを取られました。残り20分です。お、ゴール前前こらえたが、お、危ない危ない。川上、川上が軸となるチームのメンバーです。取った時はボールキープは大事ですね。おっと、いいか、これはちょっと厳しかった。川上来た、うまい。美穂、今の大きいですよ。7個、あー取られてしまうが、出しました。こちらボールをスローインです。うまい、これはうまい。おっと、大丈夫か。ほぼ最後のチャンスでしょうからね、相手にとっては。さあこれでもう終わりでしょう。試合終了、対ゼロで勝ちました。結局15分に決めた、16分か、この7個の得点をそのまま守り切ったってことになりますね。緊張の一瞬、パンチングで返します。ここが一番危なかった。ここですよね、決めないともおかしくなかった。最後の武蔵野放熱を攻撃だが、高く上がってしまいまして、試合終了。サーカリバーズが勝利しました。シュートも相手が圧倒的ですよね。枠内自体は2本で変わらないけど、次々と打ってくる相手の攻撃はかなり脅威でした。これで6位ですね、現在2勝1敗2分け。首位のミンソレ那覇が、ミンソレ那覇なんですね、首位が。あれ、ミンソレ那覇って03で僕をこぎ上げたチームか。今年はミンソレ那覇は一足違うんでしょうか。まあ必ずしもそうは言い切れないですけどね。昨年は6位でした。いますよ、大阪が続きます。やっぱり強いかな。キ
ャピタル東京もいます。こちらも強いですね。それに対して我がクラーカリバーズはまあ S がやっぱり少ない。まあ下も強いんですけどね、上がそんなに強くないんで、こっちシマントスも継投してますね。中堅クラブかフォルティールかなーツとか、スパザラは昨年の3位ですよね。まあ強さは維持してると思うんですが、意外とパッとしない。このままでは満足できない。サチコがキャーカー復帰です。お、これはグローバルリーグ戦なんでしょうね。いませんというわけで、このままでは戦いとなります。ミルザカゼミ、ミルザカゼミか。あ、でもそんなに強いチームじゃないかな。ハートの強さはみんな持ってますね。アジアチャレンジ闘技です、次回は。去年は3位だったと思いますが、今年こそは成績を上げたいと思います。いつまでも遊べるサッカーゲームカルチョビットはこの間もやっていきたいと思います。よろしければチャンネル登録高評価お願いします。ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載してます。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で表示されます。時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットはお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でこうでした。